豪華ザルの完全解説と無課金評価。ジャスパルと申します。ついに信号御三家が解禁されましたが、能力は確認されましたでしょうか。ステータス速報の動画で3匹についてざっくり紹介したんですが、今回はその中でも豪華ザルの能力をより深掘りして解説考察していきたいと思います。ラピス担当の木の実バースト使いということで、樹海院の劣化になってしまうのかどうか、豪華ザルの強みはどこかチェックしていきたいと思います。ちなみに樹海院バケモンです。それでは参ります。ということで、まずは豪華ザルのステータスをしっかりとチェックしていきます。もう知ってるよという方は能力の比較のところまで飛んでください。タイムスタンプを概要欄やコメント欄につけておきます。全国図鑑ナンバー392火炎ポケモン豪華ザル。ヒコザルの最終進化系です。メガ進化は未だなし。リザードンと同じく火炎ポケモンという分類なんですが、おそらく豪華ザルは炎の火炎と火の猿火炎のダブルミーニングなんだと思います。こういうの粋ですよね。原作では炎格闘タイプの豪華ザルですが、ウェーニバルやバシャーモと同じくポケモンスリープでは格闘タイプとなりました。豪華ザルといえばインファイトの印象なんですが、ダイヤモンドパールを遊ばれた方はいかがでしょうか。ヒコザルのみ炎タイプで、モーカザルに進化した時点で格闘に変化します。進化レベルは11と27。モーカザルへの進化がちょっとだけ早いんですよね。そんな格闘タイプのスキルが得意なポケモンで、スキルは木の実バースト。現在最大レベルの6の時、自身の木の実を30個とチームのポケモンの木の実5個 ×4 匹の20個、合計50個の木の実を集める強力なエナジー稼ぎ系スキルとなっています。自身の木の実の数が最も多く、木の実のエナジーはポケモンのレベルによって上がっていくため、レベルを上げれば上げるだけどんどん強くなっていく木の実集めがメインの役割となるポケモンってことで、スキル得意ではありますが、木の実得意の性質も併せ持っています。スキルの方がイベントボーナスを受けられるタイミングが多かったり、なんだかんだ優遇されがちなので、そういった部分も強みと言えますね。EX でも木の実のボーナスでもスキルのボーナスでも強くなれるのもお得なところです。ただしベースはスキル得意なので、木の実得意と違って所持数が溢れてしまう、いつの間に育成状態になると能力がガクッと落ちてしまうみたいな、スキル得意だからこその欠点もあります。ここはご注意ください。お手伝い時間は2400秒。格闘タイプでは最速タイ、エルレイドと同じスピードで、食材はハーブ、生姜、コーヒー。ハーブもなかなか貴重な食材ですし、第2食材、生姜3つもちょっとお得なやつですね。最大所持数は28個。各種確率はレノンクスポケスリ攻略ツールさんによると、食材確率が 10.6% で 10.3% のプラスルに次いで下から2番目、めちゃくちゃ低いです。すなわち木の実率が 89.4% ということで、非常に高く木の実メインのポケモンとしてはとても優秀だと言えそうです。スキル確率は 3.3%。 スキルのポケモンとしては低い部類なんですが、木の実バーストのポケモンとしては樹海院よりはちょっぴり高いです。木の実バーストもともとが強力な分、結構スキル率が低くなりがちなんですよね。出現するフィールドは若草、トープ、アンバー、若草 EX。ヒコザルはスヤスヤタイプなんですが、進化するとぐっすりタイプになるので、厳選はスヤスヤ、雨集めはぐっすりが適していますね。格闘タイプが木の実一致で活躍できるラピスラズリコハンには出現しないというのが、ヒコザル系統の育成や厳選を考える上での難しさと言えそうです。アンバーで登場してくれるので、ラピスというよりはさらに先のフィールドで活躍してもらいたい、そんなポケモンかもしれませんね。と、豪華ザルのステータスについてはざっくりこんな感じ。スピードが速く、食材確率が低く、スキル木の実バーストっていうところが昨年追加された樹海院にめちゃくちゃ似てるんですよね。そんな樹海院はそれまでの常識を一瞬で過去のものにするほど強力な木の実アタッカーでしたので、今年の豪華ザルにも期待がかかります。ってことで、ここからは豪華ザルの能力、計算ツールでより詳しく見ていきたいと思います。豪華ザルのサブスキルは何が強いのかをまずざっくり確認してから能力の比較に移っていきましょう。ってことで、まずは豪華ザルの能力、3匹の豪華ザルにお集まりいただきました。左から木の実の数 S、 スキル確率アップ M、 お手伝いスピード M の豪華ザルです。レベルは70、性格は無補正、スキルレベルは6。
元気の設定は現実的で1日に18回復 ×4 回。木の実はカビゴンの好物でフィールドボーナス 85%、 睡眠時間9時間3食付きの想定です。ってことでまず木の実の能力なんですが、木の実の数 S が最も強くなりました。自身の木の実の数とスキルの木の実の数を合計すると木の実 S 豪華ザルが頭一つ抜けているんですよね。なおスキルの木の実は全て自分の木の実を50個集める状況で計算されています。ってことで基本的に最強なのは木の実 S なんですが、スキル確率アップ M もそれなりに頑張っていますし、なんならお手伝いスピード M も結構頑張ってます。木の実 S で所持数が圧迫されない分ハーブの数が多少違ったりとかしますね。でこの計算結果、食材のエナジーは料理の補正抜きで計算されてるんですが、例えばハーブを使う地ならしワカモレチップスレシピレベル70を作るのにハーブを使った場合のエナジーってこんな感じになります。それでも総合したエナジーは木の実 S が最強なんですが、スキル確率とお手伝いスピードは総エナジーが逆転したりもするんですよね。みたいな感じで結構どんなサブスキルも上手に使ってくれるポケモンだと言えそうです。食材確率アップはちょっと相性悪いですかね。ってことでサブスキル的には基本的には木の実 S が豪華ザル最強のサブスキルにはなります。ただし欠点もあって所持数が埋まるまでの時間がかなり早まってしまいます。お休みリボンや所持数のサブスキルがない場合 3,4 時間で埋まりかねませんし、さらに性格、サブスキル、お手伝いボーナスなんかがあればもっと早くなります。スキルでも火力を伸ばしている豪華ザルなので木の実 S があるとはいえいつの間に育成にはならない方が強いので、木の実 S 型は日中のタップ頻度がそれなりに重要と言えそうです。そんな感じでちょっとめんどくさいんですけど、木の実 S よりも自分のライフスタイルに合う子がいるかもしれないってことで、木の実 S が必ずしも大当たりの必須スキルというわけでもないっていうのがいいところでもあり難しいところでもありっていう感じですかね。無課金的には木の実 S さえあればメインスキルの種なしでもかなりの火力を出してもらうことができるのでおすすめのサブスキルではありますね。私は極力木の実 S 狙いたいなとは思ってます。スキルレベルはいつか上げられたらいいなっていう感じで、そんな感じでとりあえず木の実 S が最強ってことにして以降の比較に移っていきたいなと思います。さあそれではここからは他のポケモンとの簡単な比較をして豪華ザルの強さにより迫っていきましょう。ってことで豪華ザル樹海院バシャーモ豪華ザルを並べてみました。全員レベル70、木の実の数 S を持っています。スキルレベルは左側の2匹が6、右側の3匹が3です。料理は考慮していません。それ以外の設定は先ほどと同じってことで見ていくんですが、樹海院バケモンです豪華ザルこの設定だと勝てないっぽいですね。能力的には豪華ザルって食材のエナジーとスキル率が樹海院よりわずかに優秀な代わりにベースの木の実の能力では樹海院の方が上回っているという感じになってるんですよね。そして現在の計算ツールの設定が料理の考慮なし、睡眠時間9時間でスキル天井を考慮したスキル期待値、そして木の実バーストが自身の木の実を50個集めるというこの計算結果だとどうしても数値上は樹海院の方が高めに出がちなんですよね。とはいえ設定次第で埋まる差かというと現状でも2万エナジーほども違ってきており、いろいろ試してみたんですけどやはり樹海院の方が常に上回っているという感じだったので、ここは分かりやすく樹海院の方が優秀と言ってしまってもいいのかもしれません。樹海院なかなか化け物です。ただ豪華ザルが弱いんじゃなくて樹海院がより化け物っていうそういう結果かなと思います。ってことでひとまず樹海院はバケモンっぽいぞってことで右側の3匹も見ていきたいと思います。こちらはスキルレベル3のままですね。エナジー比べてみるとこちらでも樹海院が圧勝してるんですよね。樹海院さすがです。ただし豪華ザルスキルレベル3でもバシャーモと同等くらいのエナジーを稼げちゃうみたいなので木の実 S のみで採用してメインスキルの種を使わずとも十分活躍してくれるポテンシャルがあります。ただしこの比較にも若干落とし穴があるんですよね。比較って難しいですね。
この計算結果、すでにヒーラー込みで料理の考慮なしなので、元気チャージを持っていて食材が強いバシャーモにはかなり不利な条件になっちゃってるんですよね。ってことで、分かりやすく料理も考慮してヒーラーも抜きで計算してみます。実際ヒーラー抜きにする方って上級者ではめったにいないかと思うんですが、この条件で比べてみましょう。料理は全員の食材が使えるようにレベル70のワカモレリンゴ酸サラダゴロットサラダです。この場合バシャーモめっちゃ強いんですよね。今回のバシャーモはスキルレベル3なんですが、スキルレベル6にすると左側のスキルレベル6樹海院よりわずかに強くなります。17万2000エナジーくらいになってましたね。みたいな感じで料理が使えてヒーラーなしだとバシャーモ無双なんですよね。しかもバシャーモのゴロットサラダだけレシピボーナスがワカモレやリンゴ酸より低いので、なんならまだバシャーモに不利な条件で計算されてこれといったところで、バシャーモも大概だったりはするんですよね。これもしかして宝円御三家がバケモンっていう話なんでしょうか。そんな感じで今回この3匹で比較してみたんですが、本当にみんな強さのポイントがちょっとずつ違うんだなというのがお分かりいただけるんじゃないかなと思います。分かりやすく強いというのは樹海院かなと思うんですが、豪華ザルよりも木の実 S が必須級だったり、よりレベル上げが重要だったり、バシャーモは料理をしっかり使えるとより強いので食材の噛み合いが大事だったりとか、レシピレベル上げも重要だったりで、豪華ザルは基本的には樹海院に近い能力なんですが、樹海院よりは尖ってないので意外と木の実 S なしでも採用の余地があったりみたいな感じで適材適所なんですよねすごいつまらない結論を言うと、みんなゲットしたいした方がいいっていうそんな感じになっちゃうんですが、あえて分かりやすくおすすめをあげるのであれば樹海院なのかなと思いました。バシャーモも非常に評価してるんですが、アップデート 3.6.0 以降なぜかキモリだけはシアンとラピス2フィールドの出現を許されたので、初心者にも若草シアン時点からなかなかおすすめしやすくて、ラピスで育成しながらエナジー稼ぎができますし、言うてメインスキルの種なしでも十分強いので、一旦迷ったら樹海院をキモリをおすすめしておこうかなと思います。で、昨年からプレイされていてキモリやアチャモの飴があるという方は一旦ヒコザルよりもキモリやアチャモ厳選を先にというかやれる時にやっておくと良さそうな気はしましたね。木の実系のポケモンはやはりレベル上げが重要ということで、さすがにラピス担当としては樹海院やバシャーモを優先するのがいいんじゃないかなと思いました。てなわけで最後に他のラピス木の実系のポケモンとのざっくり比較を見ながら豪華ザルの所感を語ってこの動画は締めていこうと思います。全員スキルレベルは進化しただけの状態で計算しています。いや、豪華ザルなんだかんだものすごく難しめなポケモンでしたね。木の実 S 以外のサブスキルも強く使える可能性があるので、カスタマイズ性の高さだったりタップ頻度が少なめでも強く扱えそうなところが豪華ザルの一番の魅力かなと思ったんですけど、結構ねそれを動画で分かりやすく伝えたり初心者の方におすすめしたりするのってなかなか難しいなと思って、これは私の力不足でもあるんですけど、今回ねあんまり強そうな部分をよく見せられなかったんじゃないかなと思うんですけど、樹海院とバシャーモがちょっとおかしいだけで、やっぱね他のラピスの木の実系のポケモンよりは頭一つ抜けてるんですよね、豪華ザル。これでスキルレベル3なので無課金でも木の実 S があればスルッと採用できるんじゃないかなと思いますし、これからもしっかり飴の集まるポケモンだと思いますし、スキルにボーナスがかかるタイミングもやっぱり多かったりとか、スキルレベル上げも何かしらの緩和策が来そうな感じがミニロードマップで発表されてたりとか、今回見えていた数値以上に強いポケモンだっていう風に評価していいと思います。で、キモリやアチャモと出現フィールドも被ってなかったりとか、言うてヒコザルも2フィールドで厳選できたりとかで、もしかしたら来年とかにはトープ EX で厳選できたりとかもしてみたいな、豪華ザル独自の強みみたいなものもねしっかりあって、やっぱり育成しやすそうっていう部分は無課金的には計算ツールの数値以上に価値あるポイントだと思ってるので、キモリの次くらいにはおすすめできるんじゃないかなと思ってます。本当にね最近始めた方でヒコザル推しだったら全然一番優先しちゃってもいいんじゃないかと思います。
私はねやっぱりキモリやアチャモの飴がすでにあって使えばもうレベル60ぐらいまでパンと上げられるぐらいにはあるので、ヒコザルの優先度って現状どうしても高くなりづらいんですけど、そのうち飴も溜まっていくと思いますし、本当にポケモンスリープって長く遊んでるとそれなりにポケモンが増えていて、みんなよりピンポイントなタイミングで編成するように変わってきてる気がするんですよね。私はねまだそこまで細かく編成分けたりはできないんですけど、それこそラピスでも食材が噛み合うんだったら豪華ザルの方が強いとか、それこそバシャーモの方が強いっていう場合も大いに考えられますし、 EX で格闘が選ばれたら当然豪華ザルも強いですし、豪華ザルの方がいろんなサブスキル構成で採用できるので、それを判断するっていうのが難しいんですけど、樹海院の方が強そうだからといって豪華ザルを無視するということにはならないだろうなっていうのはすごく感じたところです。なので私はヒコザルまったり狙う枠って感じで、ヒコザル厳選は一旦今後アンバーに行けるかどうかが勝負なのかなっていう気がしました。果たして8月とかにシアン EX は来るのか、まだしばらくアンバーにこもるのか、新フィールドはいつ来るのか、そこにヒコザルはいるのかみたいなところは乞うご期待といった感じでしょうかね。てな感じで、ちょっとねややこしいことを話したんですけれども、最後の最後は超ざっくり分かりやすいことだけ言って締めていこうと思います。そんなわけで豪華ザルラピスの木の実担当としては樹海院の次くらいに評価しても良さそうな気がしました。メインスキルの種なしでも十分やっていけるスペックがあるので、初心者でも無課金でも、なんなら樹海院と豪華ザル両方並べてラピスでエナジー爆盛りしてもらえたらなと思います。ラピスの木の実担当は選択肢がめちゃくちゃ豊富なので、のんびり探すのでも良さそうには感じました。ひとまずね豪華ザル編を作ってみても、新大御三家誰を狙うべきかっていうのは、その人の進行度や手持ちのポケモンに合わせてかなりお好みだなと思いましたので、ぜひ推しの子を探してみてください。そんな豪華ザルのステータス解説でした。ぜひ皆さんの豪華ザルの評価や樹海院バシャーモの評価も良ければお聞かせください。私も今後の厳選の参考にさせていただけたらなと思います。コメントお待ちしております。ということでここまでご視聴いただきまして誠にありがとうございました。お相手パルでした。よろしければ動画にグッドやハイプで応援いただけますと動画の拡散につながりまして非常に強力な支援となります。何卒ワンアクション頂戴できますと幸いです。ドダイトスとエンペルトについてもこんな感じで作っていきたいなと思います。少々お待ちください。お楽しみに。それでは3周年フェス推しのポケモンたちたくさんゲットしていきましょう。今日も元気にいってらっしゃい。またね、バイバーイ。